J リーグガンバ大阪ウェルトンの負傷を発表。ウェルトンマジかよ。公式発表ってことは重傷だよな。どれくらいかかる怪我なのか気になる。マリノス戦でもマジでウェルトンが必要だと思った。メンバーにもよるけど前線の停滞感が否めない。ガンバはウェルトンいないと厳しくないか。どれくらいで戻ってこれるんだろう。人体損傷だけなら2ヶ月くらいか。全部込みで2ヶ月か3ヶ月ってとこなのかな。だからマリノス戦で適正ない選手サイド起用してたのか。復帰してもすぐ使えないだろうし、リーグ終盤までか。トップとトップ下はいるけどウィングいないやん。この状況どうするよ。